第6話、メンバー探しの旅、画家の友達のところに行ったらすごいことになってた、画家編。はいー、見てレンタカーやばい、久しぶりの運転。そう、今日はね、じゅんちゃんをね、メンバーに誘いたいなと思って、今から、交渉しに行ってくるよー。なんかね、じゅんちゃんはね、漫画家？いや違う、漫画家じゃねえや。画家？なんか絵を描いてるみたいだから、そう、その絵もちょっとみんな見てみようかなと思って。この、ただも、このじゅん、このギャローのじゅんちゃんが、今画家って、ちょっと楽しみだわ。いや、しょうもねえ絵描いてんだろうな。行くぞ！せーの、ドーン！なんだな？俺、運転するときさ、いつも、なんかこう、椅子が一番前に出すの。なんでかっていうと、反則だから。女の女性とか女子の人よりさ、俺足短足ってことやんな、これ。だいたい椅子一番前になんてみんなしないでしょ。俺も一番前、これ以上椅子動かせないから。もう一番前まで引き寄せないと、アクセルとブレーキに足が届かん。これ入れるのかな。マジ長旅。純ちゃん、こっち久しぶりや。変わってねえな。よく来てくれてよ、はるばる遠くこんなところまで。やばいよ純ちゃん、かっこいいな。イエーイ。32歳に見えない。俺も32。タメです、タメ。声変わったな純ちゃん。声変わった？どんな良くなった？え、なんか変わった。絶対良くなってないっしょ。ええ、これで配信してて声毎回誰みんなからフリーザって言われる。いや、フリーザみたいよ。わーい。はい、到着しました。じゅんちゃん、これ触っていいの？触っていいよ。画家になってるって言ってたけどさ、見て、見える。あ、壊したことダメで。今こういう芸術家のお仕事をしていますけれども、うん、始めてまだ2年です。え、30から始めた、うん、嘘やろ。29から転職してこの独学アートを描き始めました。すごくない？これ本当にびっくりする。ちょっと、ちゃんと見せたい。見てこれ。ちょっと画家やってるって言ってたけどさ、大したことねえよなあいつな、っていうふうに思ってたでしょ。思ってた。これね、もともと4万2000円をお客さんの値引きで3万3333円。え、それでも高額だと思う。待って、これ3万円？これ3万。これ3万なの？マジですげえよ。ガサ、ダサくなーってか、じゅんちゃんこんな才能あったの知らんかったわ。それがさ、だってさ、あのね、簡単に言うと29歳でうつ病になったのよ。繊細な、心、まあ、心が傷つきやすい性格だったから、そういうのが功を奏して、その29歳でちょっと心が病んじゃった時にたまたま見た YouTube の動画、海外のスプレーアーティストさんが描いていた動画を見て、涙が流れるほど感動したんだよ。それがこういうマーメイドの絵で、その蓄光粉末を使っててブラックライトを当てると夜に光る。それを見た瞬間にもう鳥肌が立つほど、なんか幸せな気持ち、高揚感が湧いてきて、自分もぜひ描きたいなっていうふうに思って、そこからもう一生懸命描き始めた。何が何でもその自分で技術を磨かなきゃいけないと思って、家族とも別々に暮らして、その一心不乱に
もうこの絵と向き合って家族あ結婚してるからそう結婚してて子供も3人いるけどあのまあ俺だけ単身アトリエ住まいって感じだねすごくない。その甲斐あって今はお客さんがめちゃくちゃいっぱいいてでお客さんすごくいいお客さんばっかり。いやこれはいるよ。でもそんなすごい気持ちでやっぱじゃないと多分描けない。スプレーアートって一応ジャンルで言うとスプレーアートっていうジャンルになるけど、うん、だから本当に24時間こういうそのスプレーを使った絵のことだけを考えてやっている人っていうのはなかなかいないと思うから、そう、それをまあ2年間黙々とあの続けてきたっていう成果がまあどんどん出てきた。あとお客さんに何より恵まれたっていうところだね。夜の姿があって、うん、そう、それをちょっとねぜひ見てもらいたいなっていうことで、うん、どうするよ、どうしようかな。じゃあちょっと夜の姿見せてよ。なんか夜の姿あれみたいな、うん、なんかこう昼間はプーみたいな感じだけど夜はチャラいみたいな。じゃあ流された。じゃあこの夜の姿みんな見に行くよ。せーの、じゃーん。え、ちょっと分かるかな、カメラでも。分かると思うよ。すげえ。そんなにすごいの？ブラックライトを、うん、照らすと、うん、すごい。照らした後もずっとなってんじゃん。そう、はい、これが純吾パパアートの夜の姿でございます。なんで？ブラックライト当ててその後もずっと光ってんじゃん。そう、蓄光する砂だから、うん、一旦しっかりとこういう強いブラックライトを当てると、うん、徐々に光が弱まっていくけど、うん、5時間とか光ってる。マジ、うん、俺のカメラの充電器より長いわ、うん、なんかもう一個ちょっと海の洞窟の中の教会。これが教会、真ん中が教会は。ちょっと待ってよ、これはすごくねえか。これいくらだっけ。これは5万8000円だ。おい、なんかアップしてんな、おい。人気すぎるよなあ。あとこの作品がもうこれもすごい珍しく、そのスプレーアートっていうと基本的に光沢紙っていうツヤツヤした紙を使うんだけど、これはねフルオーダーでなんとシルバー、銀色の光沢紙っていうものをフルオーダーで作ってもらって、その上からスプレーを引っ掛けて描いたから、このマーメイドの髪削ってある部分がねしっかりとシルバーが細かいね。それからこの尻尾、鱗のこの部分もシルバーが浮かび上がって。これ2年目。これ2年目。あと2年経ったらもうなんかすごいことになってんじゃないの。2年目だよね、純ちゃん。これは今2年目っていうか3年目に、はいはい、もうすぐ入るかな。これ描き始めてからでしょ。9月から。こんなすぐできるもんなの。いや、多分できないと思うよ。才能？才能っていうか努力だね、多分ね。才能もある。描いている時は二重人格になるから、もう一人の自分が、あの闇遊戯みたいな感じなのかもしれないね。いやいや、中二病やない。絵だけで言うと、自分よりも上手な絵を描く人っていうのはもう日本にも世界にも何万人もいると思うけど、うん、こういうその工夫、一つのマーメイドを描くのにこれだけこう丁寧に細かく時間をかけて描くっていうところであったり、あの強みであるね、夜の姿ってなった時にしっかりとそのストーリーが浮かび上がる奥行きだよね。ここに教会があって、この教会の十字架から光が放たれているように表現するっていうところから始まって、一番奥に教会、手前にね、ほらここに岩があって、その手前にまた岩、さらにここにも岩があって、ここにも岩で、ここにもここにもっていう風に全体を見た時にどんだけ奥に教会があるんだろうって伝わるよね。伝わるわ。これを工夫して作った、こういうのも全部含めて独学、自分だけの、自分の独学なの。どこ、これでも教わってないな。だから自分でもめっちゃすごくない。この二人は何をやってんだ。ガチガチすぎる。レベルが違った。じんちゃん、夢を追いかけてくれ。あ、でもなんかぶっちゃけ久しぶりに会ったけどさ、ちょっとじゅんちゃんの声がさ、どうしてもインチキの声に、だから詐欺師、詐欺師の声みたいな。こんなにすごい、ちょっとね、どんな絵これ、どう、かっこいい。自分で出来はどうなの。作者的に、うん、100点中、うん、5億点だね。いや、でもマジで飛び抜けすぎてんだろ。誘えるわけないよね。
いや、マジで刺激もらったわ、でも。なんか、すごいよね。なんか漫画家。